IWGP ジュニアタッグ選手権試合、青コーナーより挑戦者チーム金本浩二、井上渉入場。さあ、魅力的なユニットが姿を現しました。館内のファンも大声援を送っております。赤コーナーよりチャンピオンチーム邪道下道入場。星に巻かれるベルトとともに、今2つの魂を1つにしてチャンピオンチームが入ってまいりました。邪道 IWGP ジュニアタッグ選手権試合、60分一本勝負を行います。青コーナー挑戦者チーム、180cm 98kg、井上渉180cm 90kg、赤コーナーチャンピオンチーム、174cm 90kg、ゲドー 180cm 96kg、ジャドーレフリーレッドシューズ運の。ゴングが打ち鳴らされてまいりました。さあ山崎さん、正直見どころはどういったところになりますかね。そうですね、お互いに今日は負けるわけにはいきませんから、最後はもう意地と意地のぶつかり合いになるんじゃないでしょうかね。そうですか。さあ、ではそのあたりを注目してまいりたいと思います。あー、ドラゴンスクリュー、エルボードロップ、掴まします、掴みます、このあたりラフに転じてまいります、組みに行きます、フロントのヘッドロックに取ります、ハンマーを打ち込んでいきます、このローキック、あっとキャッチした、そのまま倒してまいります、チョップがうなってまいります、ローを打ち込みます、行くのか、逆に返します、腰を落として逆片指固めの体勢です、
あっと逆に捉えた円錐切り。ここでタッチです。掴んだ、させません。フロントからのキック、スイッチしてまいります。掴んだ、エルボーを入れていきます。腕を取ります。あっとエルボー、グーパンチです。抱えます、リバースで返します。この辺の技の展開いかがですか？そうですね、こういった技はボディーブローのように徐々に効いてきますからね、いい攻めだと思いますよ。あ、なるほど。ロックアップ、オクトパスが噛みついてまいります。この辺り入ってますね。そうですね、こういうのは想像以上に効いてますよ。バックに回ります。あっと金的か。こうやって攻められると厳しいですね、後で踏ん張りが効かなくなりますからね。ああそうですか。ここでタッチです。蹴りを見舞ってまいります。腕を捉えます。チキンウィングに固めてまいります。乾いた音が館内に響きます。チョップであります。肘を打ち込んでまいります。足を殺してまいります。ラフ殺法に転じます。腰を落とします。エルボーで返します。張ります、張ってまいります、組み合います。フロントからのヘッドロックに移行します。ハンマーを振りかざします。腕を回します。バックを取ります。あっと逆に丸めていった、ロープブレイク。腕をフックします。キックを打っていきます。腕をフックします。耐えます。膝へのキックです。抱えます。あっとリバースで返してまいります。鋭いキックです。キックを打ってまいります。組み合います。あっと返します。エルボードロップ落としてまいります。あっと逆に捉えた円錐蹴り。エルボー抱えます。リバースで返します。ローリングしてのセンター、腰を落とします。あとリバースで返してまいります。スタンディングを取らせます。危ない、ノーテンツーだか。2カウント、まだ足りません。10分経過、10ミニットパー。掴んだ、強烈キック攻撃。ストンピングを叩き込む。そのままアウトホールドに持っていった。ここでタッチだ。いけるか。あっと逆に倒した、腕を取って切り返した、組み合った。あっとそのまま倒していった、トップロープを奪う。強烈タックル、
抱き起こす。ガチッと組み合った。そのまま後ろに投げていった。小脇に抱えた。エルボーで切り返す。バックを取ってリバースで切り返した。いや、消耗戦になってまいりましたね。そうですね、ここからはもうスタミナの勝負になってくるはずですよ。ガチッと組み合った。逆に返した。エルボードロップ強烈。組み合った。ロープに振った。膝にピンポイント集中砲火。ここでスイッチ。ピンポイント膝。さあタッチ。金的攻撃。ストンピング強烈。腕をフックした。15分経過。バット返した。15 minutes. フック。いけるか。あと逆に投げていった。さあガッチリ入ったぞ。決まってますね。打たせない。トラースキック。トップロープからムーンサルトプラス。カウント3つは奪えない。もうレッドゾーン入ってますね。もうここまで来ると気持ち打ってますよ。はい、引き起こす。シュミット式で落としていった。ここが攻め時ですね。相手にダメージがありますから、ここで一気に行きたいですね。立たせていく。止め止めに入りましたよ。猛髄に響いたか。強烈逆エビが食べ。行くのか。ミサイルキックが発射された。さあタッチ。キック頭を掴んでハンマーパンチ強烈。組み合った。場外に落とした。あっとプランチャー。クロスフェイス。クロスフェイスが入った。腕を回した。ブレンバスターで切り返した。リングに戻ります。見栄を切った。リングに戻ります。ここでタッチだ。
ガチッと組み合った。ロープに振って膝へのドロップキック、無人島に着陸してしまった。ここは仕掛けていきたいですね。勝利どころですよ。はい、逆水平起こした。バックに回った。持っていた。ジャーマンブリッジする。カウント3つ、カウント3つ入りました。コーナーより成瀬正幸入場。さあ、己の源流を確かめるため成瀬正幸が入ってまいりました。赤コーナーよりマスクドパンサー入場。さあ、虎の雄たけびとともに伝説の虎戦士が入ってまいります。なるせー、シングルマッチ30分一本勝負を行います。青コーナー173センチ、95キロ、なるせーまさゆき。赤コーナー173センチ、84キロ、マスクドパンサー。頑張れー。レフリーレッドシューズ運の頑張れの中にハイトーンの鐘の音が響き渡ってまいりました。さあ山崎さん、正直見どころはどういったところになりますかね。そうですね、お互いに今日は負けるわけにはいきませんから、最後はもう意地と意地のぶつかり合いになるんじゃないでしょうかね。そうですか。さあ、ではそのあたりを注目してまいりたいと思います。膝へのキックです。足を取ります。
バックを取ります。膝を殺してまいります。逆に振り返した。ここまでまだ始まったばかりなんですが、序盤戦を見ていかがでしょうか。まだ流れはどっちのものとも言えませんね。ああそうですか。足を抱えます。ローを打ち込みます。あっと逆に捉えた。ローを打ってまいります。テイクダウン。抜けてまいります。抱えます。2位を蹴り上げます。顔面に突き刺さります。そのまま倒してまいります。もうなんて言うんですか、プロとして強いってことも大切なんですが、何か人を引きつける部分っていうのが、そういうことがないとね、上にはいけないですよね。そういった部分は確かに大切になってきますよね。そうですね。ガードします。ボールに入ります。肩が上がります。ブロックします。カウントが入ります。返してまいります。超危険なアルティメットクラッシュルールの作成にも携わるなど、リング外でも活躍を見せております。この成瀬正幸、長年の激戦の代償で腰に爆弾を抱えるこの男ではありますが、ひとたびリングに上がれば切れ味鋭い打撃と関節技で対戦相手を圧倒してまいります。フライングメイヤー、チキンウィングフェイスロックの体勢、ロープブレイク、ローキック、ロックアップ、フロントのヘッドロックに取ります。ハンマーを振りかざします。肩をつけます。こういうフォールを返すっていうのは意外とスタミナを使うんですよ。だから何回もフォールされるときついですよね。スタミナをロスするわけですね。させません。エルボーを入れていきます。ロープに振った。ショルダータックル。腕をフックします。おっと逆に腕を取った。ロープブレイクです。組み合います。逆に返します。ストンピングです。キックを打ってまいります。行くのか。逆に倒します。こうやって攻められると厳しいですね。後で踏ん張りが効かなくなりますからね。そうですか。ブロックします。組みに行きます。逆に投げてまいります。この辺りのグランド殺法なんですが、いかがですか。そうですね、こうやって攻めることによって自分の展開っていうんですか、ペースに持っていきますからね。そうですか。あと返します。ドロップキックであります。足に照準を絞るのでありましょうか。そのまま膝を取ります。ロープにブレイクしました。あっとキャッチした。ドラゴンスクリュー。ローキック、引き起こします。行くのか。切り返します。腕ひしぎに取ります。ロープに逃れました。掴みます。キックで返します。組み合います。さあがっちり決まった。これは苦しいですよ。掴んだ。させません。頭を掴んで、あっと逆にキック。首根っこを掴んだ。パンチの速射砲。あっと脇固めに取った。ここでロープブレイク。もうレッドゾーン入ってますね。もうここまで来ると気持ちで打ってますよ。はい。あっと逆に捉えた。円錐切り。バックに回った。あっと固めていった。カウント2つ。惜しい。ガチッと組み合った。あっと返した。10分経過。キャメルクラッチで強烈に締め上げる。ガードした。組み合った。キャプチュード。ストッピング強烈。
トランスキック臨もうと足を取った。膝は十字固め。顎を狙っていく。ストンピング、立たせていく。キャプチュードに持っていった。三角締めがガッチリと入った。岩壁の母の胸に抱かれました。足を取った。あっと円錐切り。キャメルクラッチの体勢だ。ロープに逃れました。いけるか。逆に返した。起こした。ドロップキックが突き刺さる。ソバット腕をフックした。ネックロックで強烈に頸動脈を締め上げる。組み合った。破壊石がぐさりと突き刺さった。ムーンサート。ここが踏んだとこですね。そうですね。こっからはお互いに精神力の勝負ですよ。腰に手を回した。フライングリールキック。引き起こす。バックを取って、あっと逆に足を取った。ロープブレイク。強烈なキック。抑え込んで、カウント 2.98。 もう泣いてる女の子もいます。抱き起こす。キャプチュードの他でした。掴んだ。膝頭を入れていく。抜くのか。熱すぎる戦いだ。完成の方が鳴りやまない。これぞ最強の格闘技プロレス。カウント 2.9。 あっとエルボー。トラースキック。ガチッと組み合った。ロープに振った。クレイジーサイクロン。いけるか。キャプチュードに持っていった。カウントは入る。うわー、カウント2であります。いけるか。逆に振り返した。背骨に突き刺さった。片指に持ち込む。さあ、タッグの頂点を目指して手を組んだ男たち、今入ってまいりました。さあ、魅力的なユニットが姿を現しました。館内のファンも大声援を送っております。タッグマッチ60分一本勝負を行います。青コーナー、タッ
330ポンド吉江豊か。270ポンド中西学ぶ。中西赤コーナー240ポンド中村慎介。250ポンド梶田正幸。ガンガン行け、頑張れ。レフリーマイティ井上。ゴングが鳴りました。さあ桃田さん、会場はもうすごいボルテージなんですがね、一言お願いします。そうですね、この熱気すごいですからね。まあ当たり前なんですが、いかに冷静に試合を運べるか、それがポイントになると思いますね。ありがとうございます。明日に照準を絞るのでありましょうか。腰を落とします。足を取って切り返した。ガードします。エルボーを入れていきます。逆水平を打っていきます。組みに行きます。フロントからの締めを見せてまいります。ストマックへの攻撃であります。逆に返します。腕をフックします。逆に投げてまいります。ロックした方がいいですね。そうですね、決めれませんね。マウントを取ります。馬乗りからナックルを入れていく。足を絡めます。ブロックします。させません。この辺り入ってますね。そうですね、これは見た目以上に効いてるはずですよ。ハンマースルーをさせない。フロントに捉えます。テイクダウン。ガードします。ブロックします。させません。ガードします。ブロックします。抜けてまいります。スイッチしてまいります。抱えます。膝を使ってまいります。ローキック。殺してまいります。起こします。パンチで返します。あっとキャッチした。フロントから落としてまいります。ギロチンドロップ。組み合います。返してまいります。スタンディングを取らせます。蹴りをぶち込みます。こういうペースの持っていき方はうまいですよね。これで自分のペースに持っていきたいところですよね。チェンジオブペースといったところですね。あと返します。全体重を落としてまいります。ロックアップ。場外に落とします。気合を入れてまいります。リング下に降ります。顔面に小手を見舞います。フロントに捉えます。エルボー行くのか。逆に倒します。腰を落として逆エビ固めの体勢です。
張ってまいります。掴んだ、キックで返します。リング内に戻ります。腕をフックします。このあたり決まり具合いかがですか。まだ入ってませんね。ローを打って入ります。フロントからのキック、あります。掴みます。肘を掴んでまいります。あっと、テルボー組みに行きます。巻き投げで切り返します。キック攻撃を見舞います。乾いた音が館内に響きます。逆に返します。このポーズです。ラフ殺法に転じます。させません。打ち込んで入ります。カイナ力で締め上げてまいります。上からがぶります。外してまいります。10分経過、10分経過。あっと、エルボー。スリーパーであります。ロープに逃れました。張ります。掴みます。させません。腰を落とします。いや、目まぐるしい展開ですね。互いに動きが止まりませんね。あっと、バックに回った。エルボーで返します。ラリアット掴みます。ストマックを狙ってまいります。組み合います。逆に返します。あっと、そのまま倒します。パスガード、ガードを取ります。させません。ガードします。させません。パンチで返します。外してまいります。ここでスイッチ。エルボー速射砲、ガチッと組み合った。あっと、逆に投げていった。抱き起こす、ボディスラムで投げつける。いけるか、逆に返した。あっと、うまく切り返した。掴んで、あっと、逆にキック、フロークを掴んだ。あっと、逆に蹴っていった。フィニッシュに持ち込むのか。引き起こす、小股に挟んだ。一気にサムライパン。
かせていく。マッケンロー、放っていった。ローキック強烈。抜くのか。あっと、膝十字で切り返す。岩壁の母の胸に抱かれました。勝負に行けますよ。はい、ガードした。させません。マウントに移行した。ガードポジションに移行した。マウントを取った。マウントポジションからパンチを打ち込んでいく。強烈サイドからの膝蹴り。グラウンドでの膝蹴り、速射砲。バックに回った。後頭部へナックルを打ち込む。ここでゴングが乱打されます。コーナーより飯塚隆入場。魔性のスリーパーが火を吹くのか。さあ、飯塚隆が入場であります。赤コーナーよりマッスルモンスター入場。さあ、全身フルメタルジャケット、自慢のボディを保持しながら入ってまいりました。頑張れ飯塚。シングルマッチ30分一本勝負を行います。青コーナー181センチ、105キロ、飯塚隆。赤コーナー193センチ、134キロ、頑張れマッスルモンスター。頑張れ。レフリーレッドシューズ運動。澄み切った音色が打ち鳴らされてまいりました。さあ、放送席は山崎さんにおいでいただきました。両者の表情なんですがね、どのようにご覧になりますか。まあ、両選手ともいい顔してますよね。体調もいい証拠なんじゃないでしょうか。となりますと、いい試合を期待したいところですね。そうですね、期待できるんじゃないでしょうか。足を抱えます。足に照準を絞るのでありましょうか。ブロックします。あっと、エルボー組みに行きます。対角線に飛ばした。ここまでの戦い振り返り、ご覧になっていかがでしょうか。これはまだ五分五分ですね。そうですか。ガードします。ラリアット投げ倒し。強烈ジャーマンスープレックス。掴んだ。
移行してまいります。ロックアップ返してまいります。レトロ調の技を繰り出してまいります。組み合います。フロントからの締めを見せてまいります。ハンマーを振りかざします。フロントからのキック打ち込んでまいります。行くのか。フライングメイヤースタンディングを取らせます。足を取ります。バックに回ります。エルボー。さあ早くもそのパワーファイトは全開といったところでありましょうか。来日を果たした驚異のパワーモンスターナンバーワン外国人の座を星淡々と狙ってまいります。カウンターで返します。ストンピングを叩き込んでまいります。ロックアップフライングメイヤーで倒します。スリーパーに捉えます。ロープに逃れました。抱えます。させません。掴みます。ラフ殺法に転じます。ラリアット。このポーズです。荒っぽいファイトを展開してまいります。ガードします。腕を回します。バックを取ります。スリーパーホールドに入ります。ブロックします。腰を落とします。バックに回ります。それにしても一瞬たりとて目が離せませんね。そうですね、両者とも調子いいんじゃないでしょうか。ブロックします。ドロップキックを放ってまいります。掴んだ。ストマックへの攻撃であります。キックを打っていきます。パンチで返します。エルボーを入れていきます。逆に振り返してカウンターで切り返してまいります。ドロップキック。あっとキャッチした。あっと叩きつけてまいります。決まり具合どうでしょう。ちょっとポイントがずれてますね。あっと逆に捉えた。パンチで返します。行くのか。ロープに振った。スパインバスターで全体重を浴びせる。こういうフォールを返すっていうのは意外とスタミナを使うんですよ。だから何回もフォールされてきついですよね。ああ、スタミナをロスするわけですね。ベリートゥーバーク。肉体を躍動させる。させません。ウルネルソンの体勢。ここが攻め時ですね。相手にダメージがありますからここで一気に行きたいですね。あと耐えた。バックを取って。さあこれは逃れることができるのか。これは入ってますよ。張り手。組み合った。あっと返した。スリーパーがっちり入った。ここでロープブレイク。フロントにそのまま締め上げる。蹴っていった。ガードした。バックに回った。エルボーで返す。腰に手を回した。ジャーマンスープレックス引っこ抜き。抱き起こす。ちょっと危ない状況ですよ。意識もおろうか。10分経過。10ミニッツパー。一気にスパークするのか。エルボーで切り返す。腕をフックした。フロントからのスープレックス。抜くのか。あっと逆に足を取った。キック。ブロックした。腰に手を回した。ジャーマン。2カウント。まだ
切り返した。さあ決まるか。ロープに逃れました。ガードした。トップロープを狙う。あっとミサイルキック。起こした。バックに回った。チョークで締め上げる。岩壁の母の胸に抱かれました。抱えた。三本仕込みのスーパックス。ロープに逃れた。あっとエルボー。そのまま体固め。カウント2つ。惜しい。もう針振り切ってますね。そうですね、すごい気迫ですよ。ヒートアップしてますよね。掴んだ。そのまま腕を決めていった。フロントキック。いけるか。対角線に飛ばした。ジャンピングしてのエルボー。立たせていく。ドラゴン行くのか。ウルネルソンか。ドラゴンだ。ロープブレイク、ロープブレイク。フロントスープレックスで引っこ抜いた。ラリアット。中身の濃い、密度の濃いこの試合、まさに戦いの濃縮 100% ジュースであります。ロープに飛ばした。スリーパー落とすのか。一気に行くのか。バックを取ってチョークスリーパー落とすのか。蹴り上げていく。一気稼いでいく。危ない。ノーテンツーだか。足をフックしてスリーパー。腰に手を回した。あー、チョークスリーパー。ガジェット組み合った。ロープに振った。あっと倒していった。スリーパー、チョークに入った。ここでギブアップ。IWGP ジュニアヘビー級選手権試合、青コーナーより挑戦者柿原雅人入場。さあ優の魂を胸に秘め、柿原雅人が入ってまいります。赤コーナーよりチャンピオン、自他ともに認めるザ・トップオブジュニア、獣神サンダーライガー入場。さあジュニアの頂点の証でありますこのベルトを腰に、今チャンピオンが入ってまいりました。
IWGP ジュニアヘビー級選手権試合60分一本勝負を行います。青コーナー挑戦者180cm 95kg 柿原正人。赤コーナーチャンピオン 170cm 95kg 中心サンダーライガー。レフリーレッドシューズ運動。澄み切った音色が打ち鳴らされてまいりました。さあ山崎さん、見どころ満載の今日の一戦なんですが、どのあたりに注目されますか？そうですね、この試合はお互い負けるわけにはいかないですからね、そのあたり注目じゃないですか？なるほど、まさに意地と意地の戦いといった感じですね。そうですね。ジャーマン投げ捨て、気合を入れてまいります。ガードします。ここまでまだ始まったばかりなんですが、序盤戦を見ていかがでしょうか？まだ流れはどっちのものとも言えませんね。ああ、そうですか。ルチャスキの締めを見せてまいります。行くのか、ボディースラム。組みに行きます。そのまま投げてまいります。掴みます。逆に返します。組み合います。切り返します。ラフ殺法に転じます。ロックアップ。逆に投げてまいります。こういった地味なんですが、レスリングの展開っていうのは想像以上にスタミナを奪いますからね。いい攻めだと思いますよ。はい、投げてまいります。スリーパーで締め上げます。さあ、まさにジュニアのトップに君臨しておりますこの重心サンダーライガー、いざ試合になったら格なんか関係ない、大切なのはハートなんだと熱く語るこの男。精力的に他団体にも参戦し、ジュニアを担う熱いハートを探し求めるこの男の動向に注目であります。組み合います。フライングメイヤーで倒します。スリーパーホールドに入ります。掴んだ。こうやって攻められると厳しいですね。後で踏ん張りが効かなくなりますからね。ああ、そうですか。鋭いキックです。足を狙ってまいります。顔面に小手を見舞います。組みに行きます。フライングメイヤーバックからスリーパーに入ります。浴びせ蹴り強烈、ブレンバスターに取ります。ストマックへの攻撃であります。行くのか、倒していった。さあ決まるか。ここは連続で持っていきたいですね。ここで一気に自分の流れに持っていきたいですね。場外に落とした。場外に降りる。あっと、逆に捉えた。決まり具合いかがですか？これはがっちり決まってますよ。昇天ガジェット組み合った。あっ、お気をつけください。打ち込む顔面、リングに戻ります。いけるか。あっと、逆にキック。もう放送席まで痛みが伝わってまいります。これはきついはずですよ。組み合った。あっと、お気をつけください。
腕を回した。ブラインバスターで叩きつける。さあ、サソリの毒が注入された。リングに戻ります。リングに戻ります。強烈キック攻撃、ドラゴンスクリューで倒した。昇天サンセットフリップ抱き起こす。ミッシャーマンバスター、黒字に折れ曲がった。これで決まったか。岩壁の母の胸に抱かれました。組み合った、逆に振り返した。あっと、エルボー、ストンピングを叩き込む。さあ、腕しぎの体勢だ。ここでロープブレイク、いけるか。強烈に締め上げる。ハンマー気味のパンチ、10ミニットパン、クロスフェイス、クロスフェイスが入った。ガチッと組み合った。あっと、切り返した。引き起こす、ガチッと組み合った。今危なかったですね。そうですね、危なかったですよ。膝十字に持っていった。昇天を打ち込む、立たせていく。アッパー気味の昇天、起こした。さあ、首をかっ切った。昇天決まった。首をかっ切るのか、どうか。うわー、カウント2であります。突き上げる昇天、起こした。稲妻組み合った、逆に振り返して、なだらしきフランケンシュタイナー、雪山遭難約1名。ここが決まるところですね。そうですね、こっからはお互いの精神力の勝負ですよ。膝へのドロップキック、引き起こす。ブレーンバスター行くのか。首から落ちます。首が悲鳴を上げた。フィニッシュになるか。ロープに逃れました。掴んだ、させません。顔面が歪む。決めに行くのか。いけるか。逆に返した、どうか。